ちは。岡山うらじゃ連ラッキーです。それでは踊り子が待ちきれないようですので、早速踊り子入場。せーの、ラッキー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 ラッ
ラキラキ改めまして皆さんこんにちは。ラッキーです。それでは皆様に私たちの演舞を見ていただくにあたって一つだけお願いしたいことがあります。皆様お手を拝借。両手をローマ字の L の形にしていただいてラッキーラッキーと押していただくと踊り子が全力でこの会場を盛り上げますので、どうぞ皆様ご一緒にラッキーラッキーの踊りよろしくお願いします。さあ踊り子、この会場を盛り上げる準備できてますか？できてますか？それでは参ります。激く広がる君の大地、裏の魂に豪華を灯せラッキー2023。それでは流れゆく歳月の中に変わることなく咲き続ける支援の花は揺らぐことのない思いを乗せて儚くも美しくこの君の地になる。仙台から受け継がれし我らが魂、あまたの出会いが思いを受け継ぐ。背中に刻まれたその名の通り、この神戸の地に今大輪を咲かせよう。楽しめ、歌えよ、我らの力を皆に見せてよ。だからこのラッキーのトリコ3、2、1、ラッキー。わっしょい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 。そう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 。ラッキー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 。わっしょい。
べての皆様、このお祭りを運営してくださったスタッフの方々、すべての皆様に感謝の気持ちを込めて、礼。